っぱり川崎市の、特色を出したいということで、市民が、運営に参画する場だったり、あと地元の資源、企業とか、あと農家さんとか、いろんなその川崎のものを使って、レストランのカフェだったり、そういうのにも、活用していきたいなっていう。道すがらが楽しければアクセスとか気にならずに来てくれるし、その道すがらの人たちも、その街に開かれたミュージアムができていれば、その街の顔の人が見れたり、いろんな人が楽しんで来れる楽しいミュージアムになるんじゃないかなと思いました。体験型、あくまでも展示物を、閲覧するだけじゃなくて、体験して、それ小学生から大人までが楽しめるような体験型のミュージアムにした。最初は子ども、学生、主婦、ビジネスマン、それから年配、年寄り、お年寄りと、あと外国人を対象としたイベントがいいんじゃないかと。虹色なので、バリアフリーというか、小さい子どもから大人までが楽しめるミュージアムにしたいなというふうに思い、みんなでこの名前を付けました。川崎市だけではなくて、いろんなところがこう、あそこが面白いぞっていうのをこう発信できる場所を、その地域の資源をこう PR して伝えていくっていう意味では、道の駅っていうのは一つ僕の中で印象的なキーワード。会社に働いてる社会人も、じゃあそこに行ったら出勤扱いになるといいみたいな話が出てる。地域に根ざして地域の情報を集約し、地域の人たちのためのミュージアム。だからミュージアムを通して地域が育ち、人が育ちという、そういう未来志向的なミュージアム。